ームズ谷の釣り TV 連休2日目。2日目は予定通りマゼコ。おかっぱりの魅力はなんといっても激安。今日は風も穏やかで最高の釣り日和。朝一は雨季はモヤモヤあり期待大。カモさんたちものんびり遊泳。シノちゃんヒット。新しい竿です。こんな浅くて釣れねえってどこの誰だよ。長いの。なあ、はい、こんなとこにヘラ入れて釣れねえってどこの誰だよ。びっくりしちゃった。びっくりしました。持ち上げろ。持ち上げたら切れるね。ちょっと長めの16センチ。切れるね。大事で、はい、でかいです。よっ、びっくりしました。よっ、ちゃんと横向いた。オッケー。じゃあポン。しかも団子の方が入ってる。沈黙の星座。13尺段差の底釣り。13尺浅棚。18尺段差の底釣り。今日はチョークなしのポーズ。厳しい。はい、こんにちは。ジェームスさんです。はい、篠崎です。今日はね、予定通りマゼコ来ました。マゼコね、天気良くて風もなくて暖かくて良かったんですけど、桟橋とボートは結構強いさかな。10枚だ15枚だ17枚って聞こえたんですけど、おかっぱりは厳しいですね。棚も浅いし。で、僕はね、段底で。篠ちゃん何、いつも通りのセット、クルテンセットのバランス、バランス。なんとか2枚釣れたね。朝1枚、夕1枚。朝夕1枚ずつ。僕はかすりもしません。今日はこれ、お前カウンターゼロです。当たりもね、3回ぐらいしかなかった。朝のうちね、ちょっとモヤモヤ動いたんですけど、日が昇ってきたらピタリ止まっちゃって、ほんで18尺途中出したりね、浅い棚もやってみたんだけど、全く反応ありません。もう完敗です。しばらくおかっぱりはきついかな。ちょっと400円で喜んでる場合じゃないよね。ちょっとかなり厳しかったです。まあ、そんなところで連休終わりました。今日はもう手痛い。おまるを食らってこのまま帰ります。お疲れ様でした。お疲れ様でした。引き続きのおまるでした。引き続きを回るんだ。昨日はスレだけど。それではご視聴いただきありがとうございました。ご視聴いただきありがとうございました。